この先3連休のお天気を詳しく見ていきましょう。吉野さん、それではこの先3連休のお天気詳しく教えてください。はい、3連休のキーになりますのが台風23号ということになります。衛星画像で現在の台風の状況をまずは見ていきたいと思います。日本の南の海上にある台風23号なんですけれども、現時点では雲のまとまりというのがあまりありません。衛星画像ではこの辺りに雲が発達したものが見られるんですけれども、台風の渦の中心というのはこの辺りに実はあるんですね。この雲があまりないところというのが台風で、台風の中心の南に少し離れたところにややまとまった雲があるということで、まだ雲の形としましてはあまり台風の体を成していないという状況になっております。ただこの辺りですね、ちょうど台風がこの後進んでいく領域というのが海面水温が高め30度前後という領域が広がっております。台風22号がこのやや東寄りの進路を進んだため、台風22号の通ったところは海面水温が下がったんですけれども、その西側は高めということで、水蒸気の供給はある程度あるということになりそうです。ただですね、台風の発達を促す風の環境があまり良くないため、現時点では発達というのはそれほど予想されておりません。実際に台風の進路を見ても11日土曜日、あさっての時点、3連休スタートの初日でも、中心気圧付近の最大風速23メートルとまだ暴風域が伴わないぐらい、そして12日から13日に関しても、暴風域を伴うまでは発達はしないという予測になっております。ただ11日3連休初日は沖縄に近づきますし、12日から13日は日本の本州からはやや離れたところを通るものの若干影響が出てくるということになります。発達しなくて離れたところを通るのに影響が出るというのはもう一つ要因があるからなんですね。それが前線ということになります。11日の時点ではまだ、本州の北西側にあります前線がですね、12日頃は低気圧を伴いまして東北付近に伸びていきます。またこの天気図上に描かれている前線とは別にこの南側にも少し前線が形成されるような形になりまして、台風自体の影響、直接的な影響はなくてもこの前線が影響が加わることで雨の降るところが多くなると見ております。12日に関してはこういった東北ですとか北陸、あとは台風が比較的近い西日本の太平洋側、13日になると前線が少し南下してきますので、台風と前線の影響を受ける関東などで雨が降りやすい傾向ということで、この3連休中ですね、すっきり秋晴れというところはあまり多くはなくて、曇りですとか一部雨が降りやすいというね、少し悩ましい天気というところが多くなりそうな状況です。また台風が22号に近い進路を通っていくということもありますので、伊豆諸島ではこの13日の月曜日ですね、再び南部を中心に影響を受ける可能性というのがありますので、台風の進路からは目が離せない3連休ということになっていきます。この先3連休のお天気を確認するにあたって欠かせないのがこの台風23号の情報です。この後も皆さんこまめにご確認ください。ではアイコンで見るといかがでしょうか。西日本からアイコンを見ていきましょう。沖縄はですね、3連休の初日の11日、雨や風やや強まる可能性があります。12日日曜日も雨残りますけれども、最終日は天気回復してくる見通しです。西日本はやはり台風の進路に近い太平洋側で雲が広がりやすく一部雨の降るといったところがあります。台風が予想よりも発達したり北側の進路を通った場合はこういった雨の範囲が拡大する可能性もありますので、今後も最新の情報をご確認ください。そして東日本、北日本です。東海や関東は台風の北側に伸びる前線の影響も受けるということで、特に11日土曜日や13日の月曜日雨が降りやすくなります。そして東北から北陸にかけては台風の影響というのはほとんどないんですけれども、前線の影響を受けやすいということで広い範囲で雨ということになりそうです。特に11日や12日は本降りの雨というところもありますので、外出には傘が欠かせない状況になります。北海道はこの前線よりも北側に入りますので、比較的日差しが届きやすく、まずまずの3連休と言っていいかもしれません。この後もこういった3連休も含めた週間のお天気、こまめにご確認をお願いいたします。今後の最新のお天気につきましては、天気ニュースのアプリ、ウェザーニュースのアプリからご確認いただけます。